嫌がってる。あ、おった。あら。あ、怒ってる怒ってる。あ、また待ちだ。ボン。そういう意味か。11時から14時半までいないんだって、11時出発と14時半出発なんだ。それでなんかみんなさっき集まったんだね。勝てるんだよね。いや、37番もいるわ。あ、見てる。見てる。顔。あら、ついた。いけるかな。